今回の動画は涼しくなって焚き火がしたくなったのでポーランド群幕を担いでキャンプに来た動画の後編になります。前編をまだご視聴になられていない方はそちらも合わせてご視聴よろしくお願いいたします。後編ではいよいよ焚き火開始、群幕仲間も来てくれて熱い話で盛り上がりました。自称チタンの焚き火台は本当にチタンだったのか、ユーゴスラビア軍キャンティーンで作る夏朝ごはん、それでは最後までご視聴よろしくお願いいたします。ちょっと涼しい方がいいなと思ってましたけどね、涼しい通り越してちょっと寒くなるのかなと思いますね。今日この他にね、着るもの何も持ってきてないですよ。ワークマンのねエアロなんとかガードっていうここまで締まるやつ、キルカヤって呼ばれてるやつなんですけど、それはあるんですけどね、ないよりはマシかなと思いますね。あれあるとね、ちょっと虫、これもちょっとポーランド群幕今日蚊帳なしなんで、ちょっとねもうだいぶ寒いから虫いないかなと思ったんですけども、ハエとか結構ブンブン飛んでますね。でもキルカヤあるとねだいぶ安心感違いますよ。虫苦手な方にはおすすめですね。ポーランド群幕サイズ2ね、いいですね。ちょうどいい大きさですね。サイズ1やとね、僕ちょっと多分体でかいんできついと思うんで、サイズ3までのでかさはちょっといらないかなと思うんで、サイズ2でちょうど良かったですね。原付きでもね持ってきやすいんで、ちょっと原付きキャンプの時ね、このポーランド群幕サイズ2 M サイズとねかなり活躍するかなと思います。どうも TM キャンプでした。サバ缶、ニンニク入りとさっきはねぼんじり焼きやったんで、次はね鶏ハラミ、このねシリーズねマルアイでいつも買うんですけどめっちゃ美味しいんですよ。あれを持っていって準備はしてるんですけども、結局暑くてやらないという日が多いですね。
最後の缶物札幌黒がこれしてますね。何それ何これハンバーグ、ファイヤーバーガー札幌で人気のハンバーグ店って知らんわご飯に絡めて2度美味しいよなんかほろって崩れそうじゃないでも焼いとったら持っただけでポテサラ入りとか。マジでおめちゃめちゃ早いっすやん二人はもう分かっちゃう。いやいやありがとうございますこれ、まあ、これうまそうなんかめっちゃ安く1000なんぼでピコグリルの偽物みたいなやつ出ててパチグリル。パチグリルそれちょうど予備にええなと思って買うたんすよでその次になんかひどこがチタンでできてますみたいな安いやつ出ててでそれ買うたらひどこチタンって書いてあったけどステンレスやったんですよね普通に、でまあまあ安いし予備でええか思ってでこれが4代目でチタンらしいですこれも軽いから養分もちろんちゃいます。焚き火台なんかいっぱいあるっすねでも普段いつも円盤系が好きなんでキャプテンスタックの丸いやつ使ってるんですけどあれも結構使ってる人多い。あれもコヨーテが使うと。そうそう僕もコヨーテさんの動画見てほんで足ちょん切ってちょっと低くしてあ同じような感じで夏はもうブッシュボックスばっかりですあれがワインも一番好きやったけど、最近ヘクラセブン買うてからヘクラセブンがあれめちゃくちゃいいですよ。あれ僕もちょっと欲しかったんですけどあれでもなんか底上げせなあかんじゃんかいやいやもう全然いけるの100均で売るとなんかプレートみたいな、お盆みたいなやつねそうあれ置いてちょっと耳ついてるやつ置いて、はいはいそれでその上にポンと蒸しやっとったら別にそんなに裏焦げるほど熱ならへんし、あれかウルフ&グリズリーのねうん、やつとかもまずせえへんっていうことはないけど、真夏でも俺昼間からでもやるなまあもちろん話してやけど、はいはいてか俺焚き火塾のねエースさんが遊びに来てくれましたね差し入れまでいただきましてありがとうございました軍物の話でねめちゃくちゃ盛り上がって焚き火を囲んでねお話しさせていただきましためちゃくちゃ楽しかったですね焚き火久々なんでねめちゃくちゃ楽しんでますじゃあちょっとね昨日ねインスタグラムで教えていただいたねウイスキーのOT 割りっていうのをちょっと作っていきたいと思いますジャックダニエルでねストレートティーですねじゃあちょっ
始めます。うんまっ、これはうまいですね。ちょっとハマりそうですねこれ。寝酒に最高ですね。ビバリ飲みながらね、ダウンロードしてきた孤独のグルメとかダンダダンとか見ながらね、焚き火を楽しんで、ここに着いたらね、もやっとします。焚き火台綺麗なチタンも綺麗くはないけどね、チタンでしたね。確かに3999円なんでね、安いですよね。耐久性はねちょっとどうかわかんないですけど、これからちょこちょこ使っていきたいと思います。ある程度片付けたんで朝ごはんにしようと。朝もね、ユーゴスラビアでキャンティーン使ってうな丼、謎うなぎ丼、
Through his blood we claimed victory. We're victorious. They can't erase it from history. Because we're victorious. Through his blood we claimed victory. We're victorious. They tried to erase it from history. But we're victorious. Jesus paid it all on the cross a long time ago. Bring your burden to the 撤収完了ですね。今日もいいキャンプでした。じゃあ次回のキャンプまでまたよろしくお願いします。Come rest on his shoulders, it was written a long time ago. Trust in the Most High, He is faithful to His word.